棟があって、そこで受付をして、キャンプ楽しみたいと思います。よろしくお願いします。
おはようございます。昨日はね GoPro が暗さに弱いっていうのが分かりましたね。っていうかカメラもそうなんですけど夜はちょっとやっぱ暗いと明かりがないとダメですね。ライト忘れたのが悪いんですけど、ライト忘れちゃってもどうしようもないですね。あと最後シチュー食べようと思ったんですけど、シチュー作ろうと思ってねいろいろ買ってきたんですけど、なんと鍋を忘れてきて、もう仕方ないんでそのまま飲んで寝ました。なんでね今日は朝はお腹減ってるんで、お湯沸かしてラーメンでも食べようかなと思ってます。11時までに撤収なんで、今何時か今7時4分7時5分4分なんであと 2,3 時間は残りの滝を薪がねあともうちょっと残ってるんで、これ焚き火できるだけ今日楽しんで帰りたいと思います。そういうでも沸かすかな。とりあえず朝ラーメン食います。お湯沸いた。じゃあラーメンできるまでちょっと歩いてみます。今日ちょっとごちゃごちゃしてるけど、テントこれ新しいやつっていうか1年ぐらい前に買ったんですよ。でそのまま置いてたんで、いい機会があってみようと思って貼りました。なんかパップテント風で良さげだったんで、なんか後ろにベンチレーターというか、これなかなか良かったです。ちょっとしっかり貼れるといいんですけど、今日はこんなもんで。
こはダム湖のそばのキャンプ場なんですよね。だからこういう風に周りに遊歩道とかあって、これずっと行くと、僕は北山ダムって言ってたんですけど、なんて言うんだ、北山湖、よくバス釣りの大会とかある、佐賀県では、有名なダム湖となってます。そこまで行かないですけど時間になるんでラーメン食べに行きます。あと水池島とかもね無料なんですけど、無料のキャンプ場にしては設備が整ってて、もともと有料だったみたいで、結構広くて、ピーク時っていうか、多い時はものすごい人が来ますね。これ充電しながらでもやっぱ撮れる。よいしょ。時間になったんで、もう昨日、肉食ったからいいんですけど、肉取れてたらいいんですけど、多分真っ暗でよく取れてないと思うんだけど、しみる。うまいですね、やっぱカップヌードル。さあ、なんか餅ついたんでコーヒーでも飲みましょうかね。まだコーヒーの分ぐらい残ってるから、もう熱いかと思った。よいしょ。よいしょ。忘れてもこれがあればお湯は沸かせるんでなんとか、よかったカップ麺買ってて。今日はコーヒー屋さんのマイルドな味わい仕上げモカブレンドですね。豆をひいてとかなんかこういろいろやりたい時期もありましたけど、性格ですかね。なんかこれでいいかな。意外と美味しいんですよ、こういうの。手軽で。沸きましたね。よし。やべ、熱っ。熱っ。
はい、コーヒー完成です。いただきます。このコーヒーカップっていうか、コーヒーカップじゃないか、このマグカップ、スーパースージーのジムに80周年記念だったかなの記念のやつで買いました。これ意外といいですよ。カラビナになってる。作りもなかなかいいし、一応メイドインジャパンです。一応って言ったらあれか、はい、撤収完了です。これから帰ります。今回、GoPro Hero 9、購入して、初めてキャンプ動画も、GoPro で撮ってみたんですけれども、どうですかね、やっぱりね、夜になるとどうしても暗くて、暗所にも強い的な感じを見たような気がするんですけど、設定でしょうね。設定がよく分からなくて、また勉強して、夜も使えるようになればいいなとは思いますけど、ちょっと今までと違う絵が撮れてたらいいなとは思ってます。でも、久しぶりに思いっきり焚き火できて楽しかったです。ありがとうございました。